まビュンのファーの話を知りていじば、昔、ヌーバシドのビュンのファーを使いぶったらっていう話をしさるばしきたぼりよ。昔、このサラっていうどんぐのななとり、このビュンのファーシド、ズーミギ、キューやヌーの人とハイドってじ、ケラヤーバ周り、おやしたよ。あやくとのあったる、あるばど、このビンのパーティズムの大事にし、次、歌のど、俺のシリティズムの目、どこでなりぶったときに、俺を、真の士官の、上等に取りして一人、俺は新しばし、また、一日目、脳の苦いのはどうするか、2、3日前から売り場取りき、はらかし、また、不謹し、不吉、上等に、ケーラヤハ、ズーミパルヨン、新しばし、スクリブッタよ、あやもののあるユニティド、ビンのパーティズムの、ケーラヤの屋敷のあや、新しばし、スクリティズキンな、muy furu mono me atara sabasi skori atara sabasi butta yo